おはようございます、こんにちは、こんばんは。私はただいま東京臨海高速鉄道臨海線の大井町駅に来ております。日本にある駅は漢字の駅名がつくのが多いですよね。例えば新宿や東京などです。しかしその中でもひらがなやカタカナが混ざった駅もあります。例えば山形県にあるさくらんぼ東根駅や山梨県にある勝沼武道橋駅、千葉県にある滑川アイランド駅や東京都にある高輪ゲートウェイ駅などがありますよね。さらに今私のいる東京臨海高速鉄道臨海線にはカタカナが含まれている駅がとても多いです。しかしそんな東京臨海高速鉄道臨海線の駅の中で少し面白い背景のある駅が存在します。ということで早速その駅に向かいたいと思います。品川シーサイド天王洲アイルとカタカナの駅が続きます。天王洲アイルは羽田空港に向かう東京モノレールとの乗り換え駅です。そのため天王洲アイル乗り換えが羽田空港とお台場地区を結ぶ経路としてメジャーですが、そんな羽田空港とお台場を結ぶ真の最短経路は天王洲アイル乗り換えルートではないんですよね。それについてはこちらの動画をご覧ください。と他の動画の宣伝を終え、本日の目的の駅に到着いたしました。まずは乗ってきた列車を見送りたいと思います。ということでやってきたのは東京テレポート駅でございます。この駅では踊る大捜査線や元彼などのドラマや様々な CM のロケ地として使われていますよね。そんな東京テレポート駅が本日の主役ですが、本題に触れる前にまずはこの駅の構造や立地などについて触れておきましょう。この駅は東京都江東区青海にある東京臨海高速鉄道臨海線の駅です。1996年の東京臨海高速鉄道臨海線の新木場から東京テレポートの開業により開業し、その後は2001年に天王洲アイルまで東京臨海高速鉄道臨海線が延伸され中間駅となります。この駅の周辺にはゆりかもめが走っていますが、東京テレポートを名乗る駅はこの駅しかありません。さらにこの駅からゆりかもめに乗り換える場合はお台場海浜公園駅もしくは青海駅まで歩かないといけず、東京臨海高速鉄道臨海線とゆりかもめの乗り換えに適しているとは言えません。両路線の乗り換え駅は隣の国際展示場駅と有明駅となっています。東京テレポート駅は1面2線の島式ホームの構造を持ちます。東京臨海高速鉄道臨海線の駅はほとんどの駅が島式ホームであり、途中の東雲駅のみ相対式ホームで、それ以外の駅は島式ホームとなっています。この駅は1996年の東京臨海副都心で実施された世界都市博覧会の最寄り駅として建設された背景もあり、駅のホームやコンコースはとても広々とした構造になっています。駅の近くにはフジテレビなどがありますよね。他にはダイバーシティや今はなくなってしまいましたがビーナスフォートもありましたよね。この東京テレポート駅周辺は東京臨海副都心の立場にありますが、近くにはアミューズメントパークが多く立ち並んでいます。そしてこの駅ホームも改札階も地下にあるんですが、地下にあるとは思えないほど自然光が入ってきており、とても明るい場所となっています。さあ続いては駅の外を見ていきたいと思います。駅の出口の一つ目はこんな感じです。出口すぐにある橋を渡っていくことでお台場海浜公園駅方面に向かうことができます。そして駅前には大きなバスロータリーがあります。ここからは都営バスや東京 BRT の路線などが発着しています。かつては京急バスの大井町駅行きも走っていましたが、旅客需要の変動により2024年の2月末で廃線となってしまいましたよね。
私もよく東京テレポートから大井町の路線は利用していましたから、廃止と聞いた時はとてもびっくりしました。そしてもう一つの出口はこんな感じです。ダイバーシティなどに向かう場合はこちらの出口の方が便利ですよね。この出口の近くにカフェがありますが、このカフェには私はすごい苦い思い出があります。以前、まあ何年前かちょっと分かりませんが、ラブライブとコラボしていた時期があり、まあ、その時に仲のいい友達とコラボカフェに来ました。まあ、その時に売っていた飲み物で、まあ、こんな感じの綿あめが乗っていて、シロップをかけて綿あめが溶けるのを楽しみながら飲むという飲み物がありました。まあ、しかしそれを全く知らない私は綿あめをドリンクに一気にぶち込み、一瞬で溶かしてしまったんですよね。まあ、それ以降お台場に来るたびに友達にはいじられ続けており、とても苦い思い出です。なので皆さん、綿あめの乗っているドリンクには注意してくださいね。ということで、そろそろ動画の本題に入りたいと思います。さあ本題に入っていきましょう。本日の本題はこの駅名も関わってきます。この駅は東京テレポート駅ですが、この駅名は東京都の臨海副都心開発事業の計画の愛称である東京テレポートタウンから東京テレポート駅となりました。この事業は東京湾の埋め立て地に副都心を建設するという計画で、その場所に通信衛星を使った情報拠点を設け、テレビ会議などの最新設備を備えたオフィス街にするといったものでした。しかし、そんな愛称のテレポートという意味、どういう意味だと思いますか？そう、念力で動かすや瞬間移動するという意味ですよね。まあ、テレポーテーションは瞬間移動ですから。そのため、特に英語圏の人々からすると、東京テレポートステーションは東京に瞬間移動する駅ということになり、困惑する人もいるようなんですよね。高輪ゲートウェイだったら高輪入り口ですし、品川シーサイドなら品川海岸ですし、意味も納得できるようなものでもありますが、東京テレポート駅は確かに困惑するものでもありますよね。しかし、テレポートは確かに瞬間移動するという意味がありますが、日本語大辞典にはテレポートという意味には情報通信基地の機能を備えた都市というものが書かれています。つまり、この東京テレポート駅は通信基地機能を備えた副都心のお台場の中心の駅ということで、東京テレポート駅となったわけです。なので、東京に瞬時に移動する駅ということではありません。しかし、東京臨海副都心の事業はバブルの崩壊で整備が進まず、その代わりにアミューズメント都市として発展していくことになります。なので、通信機能の都市という東京テレポートタウン計画は行き詰まり、東京テレポートは死後と化してしまったんですよね。そして、東京テレポート駅の開業後の1年後の1997年に、お台場副都心地区の愛称を決め直す取り組みが行われ、そこで最も候補に上がったレインボータウンが新愛称に決まりました。これは1993年にレインボーブリッジが開通しており、まあ、それにちなんだ名前と言えます。もし仮に東京テレポート駅の開業が1年ほど遅かったら、東京レインボータウン駅になっていたのかもしれませんよね。まあ、私個人的には東京テレポートの方がなんかかっこよくて好きですが。ということで、本日はそんな東京テレポート駅のお話でございましたが、いかがでしたでしょうか。よければグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。さあ、次はどこに行きましょうかね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。